確認をしなかったことが作業中断の原因でした。東京電力は福島第一原発の事故で溶け落ちた核燃料デブリを試験的に取り出す作業がミスで中断された問題について、今日記者会見を開き、早ければ来週に作業を再開できるとの見方を示しました。また中断の要因になったデブリ採取の装置を押し込むパイプの順番の間違いは一般的な準備作業であり、順番通りに設置されていると考え、一度も確認しなかったと説明しました。企業さんの方の確認に任せていたと、大いに反省すべきだというふうに思っています。